今回の釣り動画は山形県播州の釣りです。今回最初に向かったのは酒田北港船だまりです。ここは前回太刀魚釣りをやった場所です。この場所ではこれまでアジ、サバ、イワシをたくさん釣りました。今回はぶっ込みさびきでアジを狙い、キビナゴ天野で太刀魚を狙います。今日は釣り人が少ないです。釣り場に着いた時、サゴシが跳ねているのが見えたので、ルアーでサゴシを狙ってみます。サゴシ来ないか。しかし、当たりなしです。急いでサビキ釣りの準備をします。冷凍網が溶けるまで網姫とアジパワーを使います。さあ、これはやっぱアジパワーしかないって感じなんだね。あ、これをぶっ込んで、寒くなりましたね。足が悪いかな。ダメだね、これ地元の人がいないんで。魚が釣れていれば地元の釣り人さんがいるはずですが、今日は一人もいません。なんかゆらゆらと鳥が来てますよ。ゆらゆらと来たね、今ね。あららしい、いいラギかよ。まいったな。ラギじゃダメだね。これはまずいな。キュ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 、当てないといいんだけど。ヒラギラに食いつかれた。止まっちゃうね。夜になってヒラギがいなくなればいいけどね。ダメだな。ショックだね。この後、地元の釣り人さんが様子見に来て、今はここは何も釣れないと教えてくれました。それから酒田港のオイルフェンス巻き取り機のあるところなら釣れると地図までもらいました。太刀魚も釣れないようなので太刀魚釣りもやめました。ヒイラギ一匹では帰れないので落とし込み釣りをやってみます。結構水深がある。何にも当たりないね、やっぱりね。メバルもクロソイもいないんだけど、何かいるね。あれ、また流っちゃったね。餌取られたか。取られた。フグかよ、やっぱり。今日こそ犯人を、餌取りの犯人を捕まえてやろう。餌取りの犯人は誰だ。ちょっと当たりやっても全部取られちゃってんのね。どうすればいいのこれ。よっと、あれ、いたね、今何か。あった、餌取りやがった。なんか結構結構でかいのいたな。餌取られるだけでどうにもなんねえな。なんとか一匹釣れたよね、犯人。なんて外れちゃうんだろうね。今かかったんだけど、あ、やっぱり切られた。フグだね、やっぱりフグだね。張り付けるってやつはか、来ましたよ、フグかな。お、結構頑張っていたよね、これ黒添さんでしたか。結構サイズいいんだね、これね。え、いいサイズの黒ソイさんです。よっしゃ、ほらどうすっかな、これ食べますかね食べましょうか。ほら、あ、まだね。ようやく黒ソイさんが来ましたね。まだいるかな。いませんか、黒添さん。さすがに。お、いたね、今いましたよ。なんか重いもの引っかかっちゃったんだね。こういうのがあるとこに魚がいるんだもんね。この辺で行ってみようか。
これは何、何でしょう。ほら。ハゼくんか。なんかまあまあ。でかいハゼだね。ハゼ。ハゼくんでしたね。これ泳がせられるかもね。泳がせると磯が来るのか。そう、みたいな。しょうもない状態。減っちゃってるよね。お、ハゼくんでエソくんを釣るか。今日クロソイさんとハゼさんでした。食べてあげたいけど、今日はリリースしてあげましょうね。はい、ありがとう。今日は近くの公園で車中泊して、明日は酒田港に行ってみます。翌朝向かったのは酒田港オイルフェンス巻き取り機前の岸壁です。ここは初めてで、日本全国釣りの旅327カ所目の釣り場になります。ここに着いたのは朝の5時53分です。先に来ている釣り人さんが一人います。さっきまで雨が降っていました。雨上がりでコンディションは良くありません。先に来ている地元の方も釣れていません。ここもぶっこみさびきで行きます。置き竿にしておいて竿を上げてみたら、大きめのアジがかかっていました。ちょっと待ってな。しばらく置きっぱなしにしたので、さびき針をぐちゃぐちゃにされてしまいました。あっとやっちゃってる。なんでこれ引っかかってんのよ。いや、でっかいアジじゃないですかこれ。ああ、この後サビキ針を復旧するのに10分ほどかかってしまいました。アジがどこかへ行ってしまったのか、当たりがありません。あらら、一匹のみかな。すぐちょんぼしちゃうね。この後、全く当たりがなくなってしまいました。サビキ針が絡まなければ3匹くらいは釣れたかもしれません。今日は手遅れちゃったかな。もう一度回ってきてくれないかね。当たりないね。せめてあと一匹欲しいね。先に来ていた地元の方も釣れないので帰ってしまいました。もうダメだと思うんだけどね。地元の皆さんは今頃からみんな出てきて釣り始めてる。車の中でゆっくりと当たりを待ちますか。いらんかな。あらら、サンバそうか。どこにもいるね、あなたは。お、ありがとう。味はお腹のようになったかな。あ、まだ生きてる、生きてる。まだ生きてるね。サンバそうか。あら、すぐ当たり来ちゃうね。サンバソンが集まっちゃってるね。ずいぶん当たってるね。ちっちゃなカモミ来たよ、またら。鳩みたいな。いました。イラギ。イラギのちっちゃなやつ。もう夕方まで待つしかないよね、もうね、これ。ここで夕方まで待つつもりでしたが、雨が降り出したので次の釣り場に移動します。ここで釣れたアジは25センチでした。この日の夕方向かった釣り場は鶴岡市にある根津ヶ関漁港です。ここは今年の春に尺アジを釣った釣り場です。今回もぶっこみさびきで大アジを狙います。今日の釣り場所は常夜島のある岸壁です。雨がちょっと止んだんでね、やってみましょう。いや、また雨降ってきたです。
なんなのこれ、一体。よいしょ。反対側に一人釣りしてしまいますね。いやー、これは風はあるし、車の中で待つしかないね。また降ってきましたよ。マスを聞かせておいて。さすがに厳しいね。味も回ってこないのかな。誰も釣り人がいないっていうことはあんま釣れないよね。とても落とし込み釣りやってみよう。何かいるだろうね。手遅れか。ぶっ込みさびきに反応がないので足元さびきに変更しました。通信がないね。落とし込みには何か来るか。何か食いついたね。なんだ、ふぐか。あれ、あ、これ何ですかね。とこんな小さいの何これ。マジだ。マジ、こんなミニアジがいるんだ、そこに。ほら、あやれやと。ミニアジがいるのに、なんでこれに反応がないの。こんな小さい。まあ、入ったね。落とし込みでこんなミニアジ捨てたの初めてだね。下にいるんだったら、サビキバリで、なんかちっちゃいのでも連れてくれればいいね。あ、なんか後で来てるね、やっぱり。ミニアジがいるみたいだね。やっぱり。いました、いました、ミニアジ。あれ、唐揚げ。唐揚げサイズか。唐揚げサイズときたと思う。入っちゃったね。お、すぐ当たりだ。すぐ当たりしちゃいますね。よしよしよし。よしよし。今日は、あれ、何やってんの。味の唐揚げだね。このサイズと泳がせていけるみたいな。何が今日わかんないことだ。あら、もういなくなっちゃったな。もういなくなっちゃいましたか。あれ、お、来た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 。あら、外れちゃったよ。なんだ、なんか小さいのでもいいからたくさん釣られるね。よいしょ。あれ、サイズがどんどんでかくなってきた。なんだ、少し大きいのもいるんじゃないですか。よいしょ。あれ、これサーバーじゃない。サーバー、なんだお前、サーバーだなんてね、ぐっちゃぐちゃしてくれんの。なんだこれは、味、これは味だね。なんと風でもう流されてる。よいしょ。よいしょ。いや、これセット。
これはアジか。あれ、あれ来ちゃったね。マジでしたね。あれ、いなくなっちゃったの？なんかサバみたいな。よっしゃ、よし。あれ、よいしょ。これはミニチュア版だね。あ、来た来た来た。来ました来ました。あれ、サバだよこれ。なんだかサバですかと。あ、味だね。味でしたね。いやいや、これで一人で味付け。なんか。甘くしてるね。ああね、たまに大きいの来てくれないかね。ほら、あれほんと唐揚げサイズだもんね。よし、これ万能おかずができましたと。ああ、そこ上の方にいるんだもん。少しそこ、あ、少し大きくなりましたね。何やってんの、尻尾からんで。よいしょ。ああ。今日食べる分は釣れたので、小アジ釣りは終了です。サバ一匹か。今日の釣果はサバ一匹とアジ十二匹でした。唐揚げにしていただきました。近くの道の駅で車中泊して次の日の朝です。さて、朝の落とし込みは何かいるか。今日も釣り人は誰もいません。どうか、餌取られたの、なんで餌取られた、そんなバカな、ありえねえと思うんだけどね、餌取られたって。まあ餌取るやつはふんぐるしちゃうかな。何か当たってるんだよ、何か当たってるって言うけど、餌取られたのかな。ほら、あいつは取られちゃってるね。ふぐか、まいったな。結局、落とし込みでは何も釣れませんでした。そのまま落としておいて、何かかかるかどうかよね。サビキ針は、落とし込みジグサビキを使っています。ハリス6号、1位と8号の3本針です。もう小アジが食いついてるはずだけどね。違う、あ、小さいの2つ。よし、これこのままこのままにしておこう。このままにしておいて、何か食いつくか。今日は足元さびきで釣れた小アジをそのままにして、大物が食いつくのを待ちます。いや、この雨の中釣りしてる人もいますね。船を岸壁に横付けしてアジ釣りをしている漁師さんもいます。死んじゃってるだろうね、トムさん。あ、逃げた、逃げましたね。
逃げました。まだ味を釣れるでしょうか。逃げたのか何者かに食われたのか知らないけど、さすがに今の時間はもういなくなっちゃったか。私はあ、まだでもここで味釣りしてるね。死んだ子味をカモメにやります。ほら、ほらよ、あらららら違うカモメに横取りされました。カモメちゃんが魚もらいたくて回ってるんだけどね、釣れないね。でもサビキ針小さくて釣ってあげようか。このでかいサビキ針じゃ食いつけねえもんね。みちゃんこの後サビキ針を小さくしましたがアジは釣れませんでした。あら、この日の夕方、次に向かった釣り場は同じ鶴岡市にある米子漁港です。ここは3回目です。これまでなかなか釣果の上げられなかった釣り場です。夕方は釣り人が少ないです。向こうの堤防の上には何かいますけどね。こっち側船道の方にも2人いますね。船道は釣れそうですがなかなか釣れません。堤防の上は立ち入り禁止で数は入れません。今日は港内の岸壁でアジ釣りをします。ぶっこみサビキからスタートです。ここロープがいっぱい張ってあるのでこれに引っかからなければいいんですけどね。足元サビキとぶっこみサビキ2本出しました。さて何時に来るでしょうかね。今日は現在はまだ4時。まだ早いもんね。アジが回ってくる時間には早いので船道の岸壁で落とし込みをやってみます。フグだねこれ。食いついてくるの。いや、やっぱりフグだよね。これではダメだ。いや、フグだらけ、フグ。ここは小さなフグが群れになって泳いでいるので落とし込みは諦めました。夕方になって釣り人が増えてきました。小さな味だね、釣れてるんだけど。こっちはどうでしょう。こっちに落ちてないか。あー小さな味じゃちょっとどうしようもないね。春はぶっこみさびきで大味が釣れましたが秋はどこに行ってもなかなか釣れません。秋は浮きを伝って花を変えられるようにした方がいいのかもしれません。5時だね。5時で小アジが来るのかな。やっぱりあら小アジ2匹だね。これでは丸ごと唐揚げして食べなきゃなんないみたいなやつね。どうすんのかな。丸ごと唐揚げはいらない、よっリリースリリースバレそうか。2匹釣りましたね今ね。これは小さいね、せめてもう少し大きいの欲しいよね。小アジ2匹で終わり。ぶっこみには当たりないか。あまり小さくてこんまりにも見つかねえか。なんだろうね、何も来ないね。ぶっこみの方に当たりが当たりものすごい小さい当たりあらやっやっぱり小アジだもんね、これね。いや、小アジ4匹か。これじゃまずい。
だ、小さいのが。小さいのがいっぱいいるんだけど。まだまだ。5匹か。お、来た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 。あんだ、これだもんね。小アジ6匹ね。あらららら。小アジ7匹目。これ8匹目。10匹でやめようと言ってるのに9匹目来ないんじゃどうしようか。お、9匹目来たよ。よし。よし。大事な9匹目。少しサイズアップしたの。あれ？ちょっと。来ないと困る。どこ来てちょうだい。当たってはいるけど。どうした10匹目。来ないね。来ました。今日は根津ヶ関漁港でルアー釣りをやってみます。向かい風でソフトルアーを遠くまで飛ばすことができません。新潟町港ではラツとエソが釣れたので、ここにも何かいるかもしれません。いるかな。向かい風だね。しかし、ルアーには全く反応がありません。大味、ね、狙い。ダメかな。次は、ぶっこみさびきで大味狙いです。先週は小味しか釣れませんでした。今日は大きな味を釣りたいです。大味狙いの魚はいるはずなんだけどね。いないのかな、ここは。アジが回ってくるまでルアーを投げながら待ちます。何時も腰か腰ね。5時になりましたが、ぶっこみさびきには当たりがありません。ルアーにも当たりはありません。ぶっこみさびきに当たりがないので足元さびきに変えました。足元にはすごい食いついてくるんだよね。あれ、あ、これだもんね。どうするっていうぐらいの強さだよね。困ったね。明日まで取っておいて泳がせるっていう。明日の朝釣ればいいんだもんね。なんのことはない。なんかでかそうだね。お、これはなんかでかいよ。よしよし。でっかいじゃないですか、これ。あまあのサイズが来ましたね。よっ。あれ、何やってんの、あなた。いるんじゃないですか。大きいのが。ほら、あまあのサイズ。いましたね。サイズが、うん、あと、まあ、小さいのか。サイズでしたね。リリースしましょう。これも小アジ2匹はリリースしました。リリースだな。大きめのアジは24センチでした。翌朝です。あ、これだもん。次の日の朝も足元さびきです。今日は先に来ている釣り人さんが2人ぶっこみさびきをやっていましたが、全く当たりがないと言っていました。うわ、これだもの。足元足元、これはいっぱいいる。うん、小さいのはいっぱいいるんだよね。
お隣さんもぶっこみさびきから足元さびきに変えました。この後お隣さんは森源のさびき針を使って入れ食いでした。森源のさびき針は針にコマセの匂いをつけるタイプのようです。普通さびきでは1回に1匹か2匹しか釣れませんが、お隣さんは1回に3匹から4匹釣れています。次の機会に森源のさびき針を使ってみたいと思います。この日は寒くて手が冷たくなり、小アジ7匹を釣って終了です。これから冬に向けて厳しい釣りになりますが、寒さに負けないで釣りを続けていきます。最後までご視聴ありがとうございました。釣りの旅はまだまだ続きます。チャンネル登録をよろしくお願いいたします。